感動のオーロラとサンタクロースに会える街、フィンランド。今日は誰もが一度は見てみたいオーロラの攻略法をしっかりお伝えした上で、実際僕たちがフィンランドで過ごした4日間の Vlog を紹介します。こんにちは。夫婦でサラリーマンを辞めて世界旅行をしているゼオキョの冒険です。僕たちのチャンネルでは一生に一度は行ってみたいっていう場所を回りながら世界各国の絶景をお届けしています。今回紹介するのは森と湖の国、フィンランド。ここはオーロラの名所でもあり、サンタクロースに会える街として世界各国のトラベラーから人気を集めています。僕たちの世界旅行の中でも絶対にオーロラを見てみたい、そしてサンタクロース村に行ってみたいっていう思いがあって行ってみたんだけど、本当に感動の連続だった。オーロラもちゃんと準備をしておけば簡単に見ることができるので、今回の動画を参考に皆さんもいつか必ず来るその日のために心の準備をしておいてください。まずみんなが一番気になると思うオーロラを見るにあたっての下準備を紹介していくよ。まずそもそもオーロラって何っていう話なんだけど、そもそもオーロラは寒さと関係しているって思っている人も多いと思うんだけど、実はそうじゃないんだよね。オーロラは太陽から来る太陽フレアが地球に届いて発光するっていう現象で、みんなが太陽を一年中見ることができるように実は常に地球上で発生している現象なんだよね。だけど緯度の高い北極系の国で見やすかったり、夜が長くて空が澄んでいる冬の時期に見やすいことから寒さと関係しているような勘違いが生まれるんだよね。オーロラの仕組みが分かったところで、実際にオーロラが見える場所と時期について紹介しようと思うんだけど、オーロラは太陽フレアが届きやすい北極圏に近い場所、つまり国でいうとアイスランド、スウェーデン、ノルウェー、フィンランド、カナダ、ロシアなんかの緯度の高い国で見ることができて、このオーロラが見えるエリアをオーロラベルトと呼ぶんだよね。時期は日照時間が短くなって夜がしっかり暗くなる9月から3月までがおすすめ。僕たちは2月にアイスランドとフィンランドそれぞれにいたんだけど、オーロラが見えたのはアイスランドが10日中1回、フィンランドは4日中2回と、緯度の高いフィンランドの方がよく見えた結果だったね。まあこれは地理的な問題もあるし、天気や時期的な運もあるので、あくまでご参考までに。冬の時期はいつでも見えるかというとそうでもなくて、オーロラが見える条件は2つある。まず1つ目は空気が澄んで夜空が綺麗に見える状態であること、そして太陽フレアが爆発していて地球に届いている状態っていうこと。この2つが重なっていれば結構な確率で見ることができるよ。もう1つ個人的なこだわりを言うとするならば、満月を避けて予定を立ててほしい。オーロラは街の明かりがあまり届かない暗い場所で見ると綺麗に見えるんだけど、満月も同様に空を明るくしちゃうのでオーロラを見るには邪魔になっちゃうんだよね。実際オーロラが爆発的に出現してくれると満月の時でも見ることはできるんだけど、オーロラがうっすらしか出てない時や写真やタイムラプスで撮影するとやっぱり月の明かりが眩しすぎて邪魔しちゃうので、できれば新月に近い日程で行くことをお勧めします。これはオーロラに限らず星空を観測する時も同じような考え方になると思う。次に服装、靴について。僕たちは世界中を旅して極寒の土地や灼熱の砂漠などたくさんの土地で旅をしてきたんだけど、寒さは体の末端から来て暑さは脳天から来る。それぞれ事前に準備して守っておかないと気づいた時には手遅れになるので注意が必要。今回は寒い場所なので特に体の末端、手、足、首、耳を重点的に守るのがおすすめ。具体的な防寒アイテムとしてはこんな感じなので、後で見返せるように動画を保存しておいてください。耳を守るためのニットキャップ、首を守るためのネックウォーマー。ネックウォーマーの素材は通気性のいい綿ではなくウールがおすすめ。手を守るための厚手の手袋、特に雪を掴むことがあるので濡れても大丈夫なように絶対防水のものがおすすめ。足は厚手の靴下、もしくはスポーツ用の靴下2枚履きでもなんとかなるかな。これも雪が足について冷水が浸食してきた時に身を守れるようにするためだね。ズボンはスノボーウェアみたいに防水防風のものがおすすめ。アウターに関しては防水防風のしっかりしたものがいいんだけど、なければ普通のダウンやニットを重ね着するだけでも OK。 さっきも言ったけど末端を守っておけばある程度体は暖かいので、強いて言うなら冷たい風から頭を守るためにフードはあった方がいいね。靴は一番安心なのはブーツ型のスノーシューズなんだけど、値段も高いし滅多に使わないので防水のトレッキングシューズくらいで十分かなと思う。僕の場合は1回目のフィンランドはナイキのバッシュで行ってマイナス10度の中普通に我慢しながらオーロラ見れたから、そこまで極端に心配しなくてもいいと思う。逆に一番まずかったの
は手袋をなくした日や麺の根っこを回しかなかった日は一瞬で末端から凍っていってギブアップすることになったから、繰り返しになるけど体の末端だけは最大限の装備で守った方がいいと思う。次に撮影機材アプリについて、一生の思い出オーロラをしっかり写真や映像に残すためにカメラは何を持っていくべきって気になる人がいると思うんだけど、はっきり言って特別な機材はいりません。オーロラが出ている時はスマホで撮影することができるし、なんだったら肉眼ではうっすらとしか見えないオーロラもスマホをかざしてグリーンの色彩を確認することができる。オーロラが揺れてる、やばくないこれ、ほら入れてんだけど。ミラーレスカメラで撮影したいっていう人は基本的に星空撮影と同じだけど絞り値が低くて広角のレンズを持っていくことをお勧めします。僕が持ってる機材類は概要欄に貼っておくのでチェックしてみてください。それとオーロラの出現率をアプリで見ることもできるので、オーロラを見るときにはこのオーロラっていうアプリはマストでインストールしておいた方がいい。太陽フレアの状況と雲の状況を捉えてどこにオーロラが出ているかを教えてくれます。それと世界中を旅行しているとアプリを使うときの Wi-Fi ってどうしてるんですかって聞かれることが多いんだけど、夫婦2人で回線トラブルに巻き込まれないために僕は au UQ モバイルで使える世界データ定額、すみちゃんは海外の格安 eSIM ホラフライっていう感じで使い分けてる。海外の eSIM は値段も安いし使えるデータ量も多いから最初は一番便利なのかなと思ってたんだけど、初期設定に苦労して切り替えに2日くらいかかってたし、海外の eSIM に切り替えている間は電話やテザリングが使えずに困ったこともあったから、安定した回線で簡単に使いたい場合はグループに1人モバイルルーターを持っていてもいいかもしれない。おすすめのモバイルルーターとして今回 Wi-Fi をっていうサービスを紹介したいんだけど、このモバイルルーターは従来の端末をレンタルする携帯と違って一度端末を買い取って後で必要な時に必要な分のパケットを買い足していくリチャージ式っていう仕組み。ルーターはレンタルではなく買い取り式だから旅行のたびに発生する面倒な契約解約手続きや端末の貸し出し返却手続きもない。他キャリアで設定されているような月ごとのデータ量の上限もなく好きなタイミングで好きな分だけ買い足して使えるところが便利だよね。設定のやり方めっちゃ便利で、モバイルルーターで表示されるパスワードをスマホで手入力するか、入力が面倒な人は QR コードで読み取っても OK。 10台までテザリングもできるから海外で PC 作業したい人や仲間のスマホが回線トラブルで使えない時なんかも重宝すると思う。今特別に割引してもらっているので海外旅行をする人に限らず国内でアウトドアが好きな人やリモートワークしている人は概要欄からチェックしてみてください。以上、オーロラの基礎知識と Wi-Fi を紹介したところで、実際にフィンランドのサンタクロース村で過ごした4日間の Vlog を紹介しようと思います。感動のオーロラとサンタクロースに会える街フィンランド、それでは行ってらっしゃい。デイ1、フィンランドの首都ヘルシンキを経由して僕たちが到着したのはサンタクロース公式のホームタウン、ロバニエミ。空港からシャトルバスで5分、サンタクロース村に到着しました。今回僕たちはスウェーデンから向かったんだけど、日本から来る場合はヘルシンキ経由かトルコのイスタンブール経由で来ることができて、個人手配で航空券を取ってもそこまで安くはならないのでホテル込みのツアーで申し込んでもいいかなと思ってます。このサンタクロース村は実際にサンタクロースと会えるサンタクロースオフィスがあり、世界中からサンタさんへの手紙が1年中たくさん届けられています。全体の広さは6600平方メートルで、室内ではトナカイと会えたり、ソリやスケート、スノーマンワールドなど様々なアクティビティで遊べる北極圏の境目にあるチャーミングな施設。ちなみに夜オーロラが出た時はアラートを鳴らしてもらえるサービスもあるのでフロントへ聞いてみてください。Oh my gosh、 どうしちゃったのこれ。タイヤ1個ないじゃん。もげてんの。もげてんの。多分荷物を下ろしたりするときに取れた。あらら。これめちゃくちゃ引きづらくて体感40キロぐらいある。めちゃくちゃ摩擦の力で。はい、じゃあちょっとね、お部屋紹介をせっかくなんでやっていこうかなと思います。家がね、このエンジ色でね、すごい可愛い、超気に入り。これがね、今クラシックルームっていう部屋でして、だいたいこいつが一番リーズナブルな部屋でございます。ただね、めちゃくちゃ広いです。25とか30平米ぐらいあると思います。なんといってもね、この特徴的なのはサウナがついてるんですよ。やっぱフィンランドといったらね、サウナなんで、ここに入ってで外出てね、雪にダイブするっていうのが醍醐味みたいな感じでございます。
この日の夜はオーロラは見えなかったんだけど、いつオーロラが出てきてもいいようにカメラの設定と構図の確認をしておいた。オーロラは数時間出現する時もあれば数分で消えちゃう場合もあるから、本当に心の準備だけはちゃんとやっておいた方がいいと思う。ホテルの前でね、いつオーロラが現れても間違いないようにこうやってねカメラを仕掛けてます。こいつがまあ写真を撮るようで、こいつがですねタイムラプスを縦型でね撮ろうと思って、ソニー α6300 とソニー α7R3 を構えてる感じでございます。でさっきねその辺にいたおじさんが教えてくれたんですけど、明日がなんかどうやらチャンスらしくて、今日はねご覧の通りちょっと雲が低くて、低い雲の時は雪が降るからチャンスじゃないと、で高い雲の時はチャンスだぞっていう話でどこぞの知らないちゃんが教えてくれたんでね、まあちょっと今日様子を見つつ明日はチャンスを待とうかと思います。 Day 2、この日は朝からサンタクロース村を探索。かわいい、かわいすぎる。ほんとだ、サンタクロースビレッジではこの他にも美しいイルミネーションや建物、動物など本格的なサンタの世界観を体験できるので、ぜひたくさんの写真や映像を撮って楽しんでみてください。そして2日目の夜、ついに待望のオーロラが見える時がやってきました。え、すみすみ、あれだよね、あれだよね、え、見えてきた、ホテルから見えてる。え、ちょっとあっちの方行ってみる。そうだね、ちょっと今大緊急で動画を回してます。これだこれだ、オーロラだ。おお、すげえ見えてる。めちゃめちゃすごい。すごいよね、こんなホテルでさしっかり見えてらっしゃるな、すごい。しかも動画に映るのってすごいね。うわー、超感動、すごいわ、バッチリ見える。バッチリだね、ホテルから見えるっていうのがいいね。いいね、ほんとそう、うん、ツアー参加しなくても見れるね。うちの部屋があそこ、これでオーロラがここ最高だよ、最高。 Day 3、この日は朝からアクティビティに参加。このアクティビティでは犬やトナカイのソリ、スノーモービルに乗ることができて、1日で一気に楽しめるプランだった。はい、おはようございます。今日は朝早く起きてツアーに参加して犬、トナカイ、スノーモービルを体験しようと思います。今ね牧場に着いて、これからトナカイとハスキーと会おうかと思っております。やっぱフィンランドといえばトナカイと犬ぞりは乗っておきたいみたいなのあるよね。乗っておきたいよね、うん、おー、すごい狂犬だぞ、すごい、前後で喧嘩してるんやけど、しかも激しい喧嘩してる、すごい喧嘩してるよ、仲悪いのかな。ハスキー犬たちはめっちゃ元気で、最初は怖かったんだけど実際優しくて愛くるしいやつらだった。オッケーやばい、うわ、これ結構速い。体験の後はトナカイとご対面。トナカイは角がめっちゃ大きくて近くに行くと危ないので、ある程度距離を保って遊ぶのがおすすめ。おー、やばい、ちょっとポジションとして
フィンランドでぜひ食べてほしいのはこの美味しい脂の乗ったサーモン。この日はサンタクロース村の中にある人気店で美味しいサーモンをいただきました。サーモンの店にやってきました。ここマジで外装系も可愛いよね。めちゃくちゃ可愛い、うん、もうメニューもシンプル。シンプルだね。え、一つだけ。これをじゃあ二つだね。あー、そうだね、うん、チーズと鮭の一発勝負。あ、うん、まあとりあえず頼もうか。頼もうか。うわ、うまそう。うわ、うまそう。美味しそう。ツヤがやばいね。ツヤがね、うわ美味しそう。あと厚みも。厚みもね、油も超美味しそうだね。すごいよだれ出てきた。美味しそう。いただきますか。うわ。うわー、ジューシー。めちゃくちゃジューシーやね。ほんとだし味ついてる。塩とさ、めっちゃ美味しい。お魚の脂がすごい美味しいよね。うわ、うん、美味しい。美味しい。てか超シンプルな食事だけどさ、凝縮されてるよね、うん、パンと鮭。びっくり。北欧はお魚が美味しい、ね、美味しい。本場のノルウェーサーモンがさ、うん、美味しい、うん、Day 4。いつもと同じく近くの林道を散歩したり、美しい夕日を見て日中は過ごしたんだけど、夜はラストの日にふさわしい最大級のオーロラが爆発してました。撮ってるよ。やばい。うわー、マジやばい。オーマイガー。うわー、やばい。これはやばい。やば、空のすげえ上の方まで広範囲に広がってる。これは今日はやばい。超感動。うわということで、感動のオーロラとサンタクロースに会える街フィンランド、いかがだったでしょうか。オーロラは一生に一度は見てみたいって思うかもしれないけど、1回見たら2回目、2回目見たら3回目って思うくらい、何度見ても感動が止まらないから、ぜひ思い切って見に行ってください。今後もこのチャンネルでは世界の絶景をお届けしていくので、いいね、登録、コメントで僕たちの活動を応援してください。次回、数奇な歴史と芸術的な島、モンサンミシェル、ぜひお楽しみに。そうそう、年末に向けてスミちゃんと僕、世界旅行でどこが一番おすすめだったかランキングも近日リリース予定なので、登録して待っていてください。それでは、人生は自己実現と家族孝行、ゼオ級の冒険は続いて。いいよ。いい？はい、ではどうぞ。いくよ。はい。うわっ、うわっ。いや、あのさ、そんなに嫌な顔するやつないよ。それなんか楽しそうにやるやつだから、それ。まあ、終わりますか。